日本在住外国人必見。好きな料理で一生食べていく方法。学校選び、ビザ、就職、プロが全公開。野菜が好き？それを一生の仕事にするための最短ルート、完全攻略ガイド。野菜が好き。料理を作るのが好き。でも、それをどうやって仕事につながればいいかわからない。そんな風に悩んでいませんか？実は今、日本の食文化において、ある特定の専門家への需要が爆発的に高まっているんです。それが、今回ご紹介する料理系野菜ソムリエという生き方です。ああ、野菜ソムリエね、知ってるよ、と思ったそこのあなた。正直、めちゃくちゃもったいないです。実は、単に知識があるだけのソムリエと、それを一皿の料理に昇華できる料理系ソムリエでは、市場価値も稼げる金額も全くの別物なんです。そこで今回は料理系野菜ソムリエの正体から気になる年収のリアル、未経験から最短でプロになるためのロードマップまで、この動画一本でそのすべてを完全解説します。正直この情報を知っているか知らないかだけで、あなたの今後10年のキャリアは180度変わると断言します。もしあなたが食に関わる仕事で一生食べていきたい、自分の好きなことで誰かを健康にしたいと1ミリでも思っているなら、ぜひ最後まで一言も漏らさずに聞いてください。それでは行きましょう。野菜を武器に人生を変える料理系野菜ソムリエ完全攻略ガイドスタートです。2、正体。普通の野菜ソムリエとは何が違う？料理系の真実。まずは一番大事な定義の話からしましょう。皆さんは野菜ソムリエと聞いてどんな姿を想像しますか？野菜の種類に詳しい人、美味しい野菜を選べる人、そんなイメージですよね。もちろん、それも正解です。一般的な野菜ソムリエは、野菜の知識を深め、選び方や保存方法、栄養価値などを伝えるスペシャリストです。でも、今回主役として扱う料理系野菜ソムリエは、その先にある魔法が使える人たちのことなんです。その魔法とは、知識を人を感動させる一皿に変える技術です。例えば、想像してみてください。スーパーで最高のトマトを選べるのが普通のソムリエだとしたら、そのトマトの甘みを最大限に引き出し、かつ栄養を壊さない調理法で最高のリゾットやスープを提案できるのが料理系です。つまり、野菜の目利きであると同時に、キッチンでの正解を導出せるレシピ提案のプロということですね。これ、今の時代のニーズにめっちゃくちゃ刺さっていると思いませんか？現代人はみんな忙しい。だからこそ、この野菜が良いですよという知識だけでなく、どう食べれば一番美味しいかという出口戦略を求めているんです。3、業務。華やかな裏側にある多岐にわたる8つの仕事内容。でも具体的にどんなところで働いているの？
そう思いますよね。実は料理系野菜ソムリエの仕事は皆さんが想像しているよりずっと広くて大きく分けて8つのステージがあるんです。1つ目はレシピ開発。単なる料理研究家と違うのは野菜の栄養値を最大限に活かすロジックがあることです。この時期の野菜は高調理するのが一番健康的という科学的根拠に基づいたメニューを作ります。二つ目は料理教室の運営です。野菜の魅力を直接一般の方に伝えていく。これめちゃくちゃやりがいがありますよ。三つ目と四つ目は食材の選定と栄養サポート。プロの視点から高品質な野菜を選び抜き、健康的な食生活をトータルでアドバイスします。そしてここからがビジネスとしての面白さが増やす部分。5つ目は飲食店へのメニュー提案。6つ目は飲食業界の企業に対するコンサルティングです。レストランのシェフにこの野菜をこう使えば客単価が上がりますよと提案する。かっこいいですよね。さらに7つ目は広報活動。SNS やブログで情報発信をしたり、メディアに出演して執筆も行います。そして最後、8つ目はイベントの企画、運営です。野菜をテーマにした体験型イベントをゼロから作り上げるんです。どうですか？もはや単なる料理を作る人ではありませんよね。野菜というコンテンツを操るマルチなプロデューサーと言っても過言ではないんです。4、資質。向いてる人の共通点。技術よりも大切なこと。野菜が好き。料理も得意。自分には才能があるかも。そう思われる方も多いはず。でも、ここで一度立ち止まって、プロとして本当にやっていけるのか、自分自身をチェックしてみましょう。実は、この仕事には大きく分けて3つの力が必要なんです。まずは、プロの基礎力。当たり前ですが、野菜の種類や栄養、季節ごとの特徴を深く理解していること。そして、それを形にする高い料理技術が必要です。次に、意外と見落とされがちなのが、伝える力とビジネスセンス。料理教室でわかりやすく教える指導力や顧客との信頼を築くコミュニケーション能力が欠かせません。さらに、企業にアドバイスをするなら、ビジネスの視点で提案できるセンスも求められます。そして最後が向き合う姿勢です。新しいトレンドを学び続ける好奇心、そして食材の品質を絶対に見逃さない、細部への注意力があるかどうか。これ、皆さんはどうですか？自分に近いかもと思ったなら、あなたは間違いなく素質があります。5、給料。ぶっちゃけいくら稼げる？年収300万から700万オーバーの差。さて、皆さんが一番気になっている話をしましょう。で、食べていけるの？というお金のリアルです。結論から言うと、
働く場所によって驚くほど変わります。まず、料理教室の講師。個人経営やフランチャイズなら、年収の目安は約300万円から500万円ほどです。自分の生徒数が増えれば、さらに夢が広がりますね。次に、レストランやホテルの料理部門。ここでは約350万円から600万円程度、経験を積んでメニュー開発を任されるようになれば、給与もランクアップしていきます。そして、最も高くなりやすいのが食品メーカーなどの企業系。商品開発やコンサルタントとして活躍すれば年収400万円から700万円、あるいはそれ以上を狙うことも可能です。専門知識がそのまま企業の利益に直結するからですね。さらに夢があるのがフリーランス。自分のメディアを持ったり、複数の企業と契約したりすれば、年収700万円を超えるケースも珍しくありません。ただし、最初は収入が安定しない時期もあるため、そこを乗り越える覚悟も必要です。皆さんはどのスタイルで稼ぎたいですか？ぜひコメント欄で教えてくださいね。さて、稼ぎ方が分かったところで、次はどうやってそのプロの切符を手に入れるのか、最短ルートを解説します。6、学費、自己投資の相場、専門学校、大学、通信、どれが正解？さて、ここからはプロへの投資の話です。料理系野菜ソムリエになるためのルートはいくつかありますが、どこで学ぶかによってかかる費用と時間が大きく変わります。まず、最短でがっつり技術を身につけたいなら専門学校、料理や栄養学を専門的に学べる学校、例えば辻調理師専門学校などがありますよね。学費の目安は年間で約80万円から150万円ほど。実習が多い分、材料費などが別途かかることもありますが、現場で即戦力になれる技術が手に入ります。次により深く理論を学びたいなら大学です。食品科学や栄養学を専攻する場合、年間学費は約60万円から100万円。公立か私立かで変わりますが、学位を取得できるので、将来のキャリアの幅はぐっと広がります。もう少し期間を短くしたいなら、年間約50万円から100万円で通える短期大学という選択肢もあります。もう社会人だし、学校に通う時間はないよというあなた、安心してください。資格取得講座なら約10万円から30万円ほどで短期間かつ専門的に野菜ソムリエの知識を学ぶことができます。日本野菜ソムリエ協会の認定講座などが代表的ですね。7、資格。難易度は野菜ソムリエと調理師のダブルライセンスの威力。資格なんてただの紙切れでしょ？いいえ、この業界では違います。資格はあなたの専門性を証明する信頼のパスポートなんです。
中心となるのはもちろん、日本野菜ソムリエ協会が認定する野菜ソムリエ。難易度は中程度で、基礎知識と料理スキルがあれば合格を目指せますが、野菜の種類から栄養価、保存方法まで幅広い知識が問われます。でも、ここで料理系として圧倒的な差をつけたいなら、ダブルライセンスを狙ってください。例えば、国家資格である栄養士や調理師。これらは難易度が高めですが、習得すれば野菜のプロかつ食の安全と技術のプロとして企業からの信頼度が跳ね上がります。他にも日本調理技能士会が主催する料理技能検定など実技力を証明する資格も有効です。筆記だけでなく実際に料理を作って評価される試験なので合格すれば現場での発言力が全く変わってきますよ。自分にどの資格が必要かわからないという方は、まず自分が誰に料理を届けたいかを想像してみてください。答えはおのずと見えてくるはずです。さて、武器を揃ったところで、次は具体的なプロへの階段、進路ロードマップを公開します。8、進路、高校生からの完全ロードマップ、最短でプロになる歩き方。今、自分は何をすべきか、その答えを高校時代からプロになるまでの流れで具体的に解説します。まず、高校時代。今のうちから理科や家庭科の授業を大切にしてください。食品の栄養や体の仕組みを学ぶ基礎はここから始まります。そして、まずは台所に立ってみること。クラブ活動や家庭で料理のスキルを磨きながら、自分は本当に食のプロになりたいのかと自問自答する大切な準備期間です。次に高校卒業後、ここで進学先の選定です。調理技術を極める専門学校か、理論を深める大学か、自分の目標に合わせてリサーチを行い、必要な入試対策を進めましょう。そして学生時代、ただ授業を受けるだけではなく、積極的にインターンシップや実習に参加してください。現場でレシピ開発の補助や料理教室の手伝いを経験することで、教科書には載っていない生きた技術が身につきます。この時期に野菜ソムリエ資格や調理師免許などの関連資格を取得しておくのがベストな流れです。資格取得後はいよいよプロの門を叩きます。就職活動と並行して SNS やブログで自分の得意な野菜レシピを発信し、セルフブランディングを始めるのも今の時代には欠かせません。最初の一歩は小さくても継続的な学習と発信があなたを業界の第一線へと連れて行ってくれます。9、就職、意外な穴場も、飲食、メーカー、メディアまで網羅。プロになった後、どこで働くのか。実は、料理系野菜ソムリエのスキルを求めている場所は、あなたが思っているよりずっと多いんです。まずは、王道の飲食業界、レストランやカフェ、ホテルでのメニュー開発や
食材選定です。特にオーガニック志向や高級店では、野菜を語れるあなたの存在は唯一無二の武器になります。次に、安定感のある食品業界。大手食品メーカーでの新商品開発や品質管理、マーケティングの仕事です。最近は健康志向の加工食品が増えているため、野菜の知識がある開発者は引く手あまたです。また、海外の珍しい野菜を扱う輸入商社や卸業者でバイヤーとして活躍する道もあります。教育に興味があるなら、料理教室や食育団体、子供から大人まで野菜の楽しみさを教える教師としての道ですね。自治体の食育プログラムに関わることもあります。そして自由な働き方を目指すなら、独立、コンサルティング、あるいはメディア業界です。フリーランスとして企業のメニューを監修したり、フードライターとして執筆や YouTuber での発信、テレビ出演などで活躍する人も増えています。どうですか？選択肢は無限大です。大事なのは自分がどこで誰を笑顔にしたいか。でも、そんな華やかな世界には実は誰も教えてくれない苦労も隠されているんです。次はあえてそのリアルな辛さをお話しします。10、現実。決して楽ではない。辛いこと、大変なことのリアル。さて、ここまでは良い面ばっかりを話してきましたが、ここからはプロの現場の厳しい現実にも触れておかなければなりません。覚悟はいいですか？まず、精神的にタフさが求められるのが知識のアップデートです。食材や料理技術のトレンドは常に変化しています。最新情報を追い続けるには膨大な時間と労力がかかりますし、専門知識を深く維持し続けるのは決して楽なことではありません。次に物理的な過酷さ。特に飲食やイベントの現場では長時間労働が当たり前になることもあります。基本は立ち仕事。長時間立ち話で作業し、重い調理器具や大量の食材を運ぶ。体力的な負担は想像以上です。また、対人関係のプレッシャーも無視できません。プロとして高い期待に応え続けなければならない。ストレスや時には厳しいクレームに対応する精神力も必要です。さらに、フリーランスや独立を選べば、収入の不安さという壁が立ちはだかります。安定した収入を得るためには、技術だけでなく、自分を売り込むための地の染むような努力とマーケティングが欠かせません。イベントや準備が週末や夜間に入ることも多いため、プライベートとのバランスを取るのが難しい時期もあるでしょう。どうですか？やっぱり大変そうだなと思いましたか？でも、これほど大変だからこそ手に入る喜びは格別なんです。11、やりがい。それでもこの道を歩む理由、最高の楽しさとは、苦労の先にあるもの。それは他の仕事では決して味わえない圧倒的な充実感です。
料理系野菜ソムリエが感じる楽しさの正体を解き明かしましょう。一番のやりがいは、やはり誰かの健康と幸せに直接貢献できることです。あなたの提案したレシピや食材の知識が誰かの体を作り、病気を防ぎ、笑顔を作る。美味しかった。体が軽くなった。という顧客の生の反応は何者にも代え難いモチベーションになります。次に、クリエイティブの爆発です。新しいレシピを考案し、食材の可能性を最大限に引き出す。美しく盛り付けられた一皿で世界を驚かせる。自分のアイディアが形になり、評価される過程は最高にエクサイティングで楽しい瞬間です。さらに、社会への貢献という側面もあります。サステナブルな食材選びや地域の特産品を活用することで、環境保護や地域経済の活性化に一役買うことができる。自分の仕事がより良い未来の食文化を作っているという自負は、あなたを内側から輝かせてくれます。そして何より一生学び、成長し続けられること、新しい食材、新しい技術、新しい出会い、この仕事にはゴールがありません。常に自分をアップデートし、専門家としての認知が高まっていく。そのプロセス自体が人生を豊かにしてくれる最高のエンターテインメントなんです。さあ、現実と喜び、両方分かったあなた。もう心の準備はできているはずです。最後はこれからの時代を生き抜くための未来の戦略についてお話しして、この動画を締めくくりましょう。12、未来。10年後も生き残るために、サステナブルとデジタルの波。さて、皆さんが最も気になるのは、この仕事に将来性はあるのかということですね。結論から言いましょう。料理系野菜ソムリエの価値は今後さらに爆発的に高まっていきます。その理由は大きく分けて3つ。まず1つ目は健康意識の極致です。これからは予防医療の時代。ただ食べるだけでなく、栄養バランスを考え、病気を防ぐための食事提案ができる専門家の需要は、医療や福祉の現場でもさらに増やしていくでしょう。二つ目は地球規模のトレンド、サステナブルです。環境に配慮した食材選びや、地元の野菜を無駄なく使う、エコロジカルな調理法、これらを提案できるソムリエは、企業の SDG 戦略や地域活性化において欠かせないパートナーになります。そして3つ目がデジタル技術との融合です。オンライン料理教室や SNS での発信はもちろん、今後はデータ分析を用いたあなただけにパーソナライズされた食事提案の分野でも野菜の専門知識が求められます。世界的な食文化の交流が進む中でグローバルな視点を持つことも重要になってくるでしょう。業界の競争は確かに激しくなっています。でも、それはこの職種が認められている証拠でもあります。常に学びを止めず、柔軟に時代に対応していく。その姿勢さえあれば、
あなたのキャリアは一生安泰と言っても過言ではありません。13、結び。あなたの一歩が日本の食文化を変える。さて、ここまで長い時間をお付き合いいただきありがとうございました。料理系野菜ソムリエという生き方、あなたにはどう映りましたか？単なる資格の話ではありません。これは野菜という身近な存在を通して誰かの人生を豊かにし、自分自身の人生も輝かせるための物語なんです。自分にできるかなと不安になる必要はありません。今日この動画を最後まで見たという事実こそがあなたの熱意の証明です。まずは今日スーパーで手に取る野菜をじっくり観察することから始めてみてください。その小さな一歩が数年後のあなたを食のプロフェッショナルへと変える大きな転換点になるはずです。もしこの動画があなたの新しい挑戦のきっかけになったなら、これほど嬉しいことはありません。あなたの活躍を心から応援していきます。このチャンネルでは、これからも食のプロを目指す皆さんに役立つ、どこよりも深い情報を発信していきます。今日の動画が少しでも役に立ったという方は、ぜひチャンネル登録と高評価をよろしくお願いします。また、自分はこんな資格に興味がある。この部分をもっと詳しく知りたいという感想や質問があれば、ぜひコメント欄で教えてくださいね。すべてのコメントを読んでいます。それでは次回の動画でまたお会いしましょう。ありがとうございました。